待って、お前らマジで警察に通報するけな。なんか今ゲームしとってやる。はい、どうもさん、ご視聴ありがとうございました。今回も違う動画を撮ろうと思って動画を回してます。まあ、いつも違うんですけどね。今回はなんと、皆様ボイスチャットで喧嘩したことありますか？たまに野良の方で口の悪い人っているよね。で、まあボイスチャットで喧嘩するとかよくあることだと思います。皆様は喧嘩したことありますか？僕はしょっちゅうキッズとねボイスチャットで喧嘩してそれを動画にしてるクソ野郎です。僕みたいにそういうボイスチャットで喧嘩とか好きなね人いっぱいいると思うので、今回はボイスチャットの喧嘩をねいっぱい見せてあげようかなと思います。まずはこのツイートを見てください。ボイチャで喧嘩してるキッズがヤバすぎるという動画を撮りたいです。ボイチャで喧嘩してるクリップなどありましたらください。野良でも友達でも自分でも構いません。ゲームカリップに貼ってくださいって言ったら結構いただいたので、これを一緒に見ていけたらなと思います。それではレッツゴー。喧嘩売られてゾーンウォーズして10対2で勝ったのに負け逃げって言われた。ソロ確定で通れると言っておいて落ちたらしい。この後もボックスやって5対0で勝ちました。最後正論かました。ネット怖すぎる。ゲーちゃん見ていこう。ボット以下ですよ。エコ言ってボット以下ですよ。何が死ねえよ。お前らみたいに違ってさ、夜行性でさ、ニートじゃないからさ、夜うるさくないんだよ。学校行ってます。行ってねえだろ。不登校だろ。もう不登校でもいいよ。6時半に起き、朝からゲームだろ、お前は。何が悪いんだよ。特別支援学校行ってんだ。障害でしょ。なんかね、すぐ障害とか言う人いるよね。あれ何なの？よくない。よくないのはみんな分かってるんだろうけど、なんか、障害みたいな、なんかバカの一つ覚えて、なんかレベルが低い。で、借金地獄でしょ。頑張って抜け出したね、借金状況から。何の話？そろ通りました。じゃあ負け逃げっていうことで、あなたたちまた負け逃げですね。負け逃げ。負けて？こびよりキッズ早く抜けろ。お前一番弱いや、ザコ。喋んな。ザコに負けてんだよな。あ、それからザジ呼んでみる。え？バケモノ VS バケモノ。よろしくお願いします。お願いしまーす。俺のことザクザク言いながら俺にめちゃくちゃ関わってくるから。何？ねえ、大会行かない？手組まない？ねえ、どこ？デカシッコとかドサゴイとか言ってくるくせに障害だろ、この障害。出た、すぐ障害っていう。俺も障害じゃ、毎回お前のこっちとマイクこれペルプレイヤーがってました。何この障害合戦。障害言うなって。何だよ、なんかすぐ障害っていうの何なの？お前らしか言えない、どこお前ら、お前らしか言えないの？ねえ、すっかり言い返せよ。言い返せよ、おい。おい、うまいだわ、誰も言い返せないから、お前ヤバーってしかいないの？だっこ、俺だから CS は死ねえ、弱っ。ああ、それ負けたのか。あれはかっこいい、ありがとう、蹴れるんだ。というのが、お前らよりはかっこいいよ、バーカ、バーカ、バーカ、ゴミて。何言ってるか分かんないですね。次、これは喧嘩になるのかしら。あれ、エラちゃんだよ、見ていこっか。パクんな、マジキルパクしたら出る。パクってやったぜ。しも、え、どこ住みなんすか。え、怖い。せないわよ。群馬だったらとつりますよ。ダッサー、ちょっと待って。群馬だったらとつってっかんな。分かってっか。群馬だったらとつってっかんな。ダサすぎ。とつってきてほしかったわね。自分ハングレなんですけど大丈夫ですか？自分ハングレなんですけど。世の中にはいるんだね、ここまでダサい人。ハングレ。あ、俺終わった。終わったじゃないのよ。生きて突っ込んでいって死ぬんじゃないわよ。ダサいわよ、生きりハングレ。やってやる。ダサいな、それは。ハングレ。死んだ。ハングレ。嘘でしょ。死んだ。生きて突っ込んでやられたわ。何やってんすか。怒られてんじゃない。12歳。何も言えねえってやつじゃん。ジージー。なんとも言えん。いや、何もないんだよ。弱くて話にならないな。当ててみる。おい。そんなことって何が楽しいですか？やば。何が楽しいか。いや、何が楽しい言われても、人がこうやって弱い人がなんか結構ボコしてあげるのが楽しい。結構相手年いってるよね、これ。なんかね、喋り方でわかるよね。抜けた。まあ残念でした。君とはやっても面白くないしだったよ。次行くな。バイバイ。ありがとうございました。練習してくるよ。何やこいつ、間違いない。
スイッチ勢を泣かせました。おお、これやばいんじゃない？ウィーとか言ってみたよ。ウィーとか言って、ウィーウィー、泣いてるわ。ウィーかわいそう。よいしょよいしょ。溺れる。面白いな、ちょっと。だけどあんまり子供泣かすんじゃねえぞ。俺でも触ってないよな。来たから言ってんだよ、お前。やば。もう切れてる。あんたねえよ、お前。語彙力な。なんで切れてんの？なんでお前が漁ってないところに遊んだとか言われるの？漁ってるから、漁ってるから来んなっつってんの、ね。なんだよ、その喧嘩。でこれ何も取らないから俺来るっつってさ。なんで来んだっつってんの、ね。嫌だっつったら来んなよ。なんで？来てほしくないから言ってんの。その理由が俺にはその重要な理由だから。だからさ、考えてみ、普通に来ないでって言われてなんで来るん。だから終わってこうやって時間なくなるから何も取らないし、ここに来るだけでなんでそんなこと言われるの。俺これ抜けていいっすか、このマッチ。怒ってんな。つまんない。つまんないっていうか理由がよく分かる。こういうことがあるからだよ。頭おかしいんだろ。頭おかしい。怒ってんね。お前頭おかしいだろ。わざと死に行くから。分かった分かった。怒ってんな。12分。やめてな。何が起きてんだこれ。ちょ待って、お前らマジで警察に通報するけえな。携帯貸して、携帯貸して、携帯貸して、携帯通報するけえこいつら警察に。かわいい。もうやめてあれよ。もうやめたれよ、みんな。魚スキン買ったけ許して。もうかわいい。もうやだ、もうかわいそう。もうかわいそうになってくる。ケイちゃんどこ、マジで通報するんだって。マジでかわいい。マジ通報するんだって。こいつら警察に通報するけやんよ。マジ分かるん、分かるん、知っとる、知っとるじゃん絶対。喧嘩してる。お前ら次殺したら絶対通報するけえな。うん、ちょ待ってたらさ、もうちょもうやめてあげろよ。もうやめてあげろよ、もうお前らかわいそうだよ。これが集団いじめってやつだな、ネットの。あった。まず潰しよう、こちら中井もゲームしとって、なんかゲームしとったらなんかはい、なんかなんか困ったことがあって、はい、なんかゲームでなんか今、はい、なんか今舌打ちっていうのをいけんことをしたりしてる人がおるんよ。マジ？うん、なんかそれがめっちゃおって、はい、それあなた、何歳ですか？9歳です。あ、10歳、10歳だと思う。大人の方は今は何か近くに？うん、おらん。マジ？親はいないですか？あ、なんか親は仕事で夜。今あなた一人？いや、兄弟3人おって、それで3人でいるので。お兄さんとかお姉さんとかいないの？うん。あなたが一番かもしれない？はい。なんか 1V1 のタイマン場っていうところで。分かるわけないだろ。なんかタイマンっていうか、なんか 1V 何ぼで戦ってるっていう感じ。ゲームをそれはオンラインゲームをしようっていうか、オンラインか、オンラインではないけど、なんか野良の人とやって、今なんか魚の軍団の人がなんかやってて、けどなんか今守ってくれてる人がおるんじゃけど。どこでメモしようんですか？メモというよりか、なんかずっとなんか舌打ちとかを殺したり煽ってきたりするけ。あなた今家からでいいんですかね？うん。家の住所言えてる？住所わからんけど。結局はどうしようとか いけないんですか？なんかまずタイマンって倒すところだけど、なんか
タイマンってまずなんか倒すところなんよ。何を倒す？敵をなんか 1v1 で倒すんじゃけど。あ？敵を。なんか敵を1対1であの戦うところで、じゃけどなんか10対1で逃げる今やってる。家でゲームをしている、うん、家でゲームをしていることについては警察では何とも言えないんだけど、うん、ここ警察なんです、うん、警察よここは、うん、でゲームあんた今ゲームをしておるよね、うん、ですよね、うん、でそのゲームの仕方が相手が悪いことするそのオンラインゲーム上で何だろう、なんか倒したり下打ちしたり倒したり、下打ちをしたり。下打ちがわかんない。下打ちされる。やめたらいいんじゃないの、ゲームを。そうだね。はい。テクサ。怒られてテクサ。テクサ。ガチで警察に電話するキッズっているんだな。はい、どうでしたでしょうか。個人的に警察に電話したキッズ、あ、やばすぎ。いやー、何があるか分かんないからいいよね。野良って。結構面白かった。今後も、そういう面白いの、あったらもう俺に送ってください。送ってください。動画にします。で、こういう動画面白いのも、ぜひともチャンネル登録と高評価してください。で、コメント欄にみんなのね、意見ぜひとも書いてください。全部読んでます。じゃあみんな、平和にね。バイバイ。